はい、おはようございます。ひとりさんの、100回聞いてくださいの話です。で、今日の話は、楽しくて、難しくて、分かりづらくて、100回聞いても分からない話をします。分からないからって全然がっかりしないでくださいね。そういう人は楽しい話だなと思って聞いててください。人間は、何度も何度も生まれ変わります。それで例えば、よく自分は親が勝手に産んだんだとかっていう人もいるんですけど、ほとんどの人は親を選んできます、自分で。で、大概どういう人を選ぶかっていうと、この親で幸せになれるっていう人を選びません。生まれてくる目的はほとんどの場合は自分の魂を磨く、練るということです。簡単に言うと試練っていうのがあって、どんな人でも最低1個の試練は入れてきます。例えば大学落っこちるとか、突然病にかかるとかね、そういうような試練を入れてきます。命というのは、上が人という字です。人は一度は叩かれるっていうふうに分析してください。だから一度は試練に遭いますよっていうことなんです。ところが試練に遭ってる時にものすごくその人は、苦しんでるんですけど、守護霊さんとか、それからその人の中にある本当の神我っていうのがあります。その神我とお話しすると、なんとですね、自分はどうしたらいいんだろうって言ってるのに、いえ、順調です、すごくうまくいってます、私の人生は。それは苦しんでるように見えるけれど、自分の試練というのは実は自分が決めてきたことなんです。だから自分が決めてきたことですから、別に困った状態ではないんです。ひとりさんがよく困ったことは起こらないよっていうのは、自分で決めてきたことを自分で順調にこなしてるだけだから何の問題もないんです。だから、全然大丈夫だよっていうことですよね。それで例えば、親は自分で選ぶんですけど、実は仕事というのは仕事というものからその人が呼ばれるんです。で、呼ばれてってぴったりの人がぴったりのところへ行くんです。だからこの職場が気に入らないとか、自分の天職は何でしょうとかって言うけど、あなたが仕事を選ぶんではないんです。で、あなたは仕事に呼ばれていくんです。だからつまんない職場だなとかと思ったら、もしかしたら自分はつまんない人間なんじゃないか、それからつまんない職場で、もしかしたら自分はそのつまんない職場でですら一生懸命やんない人なんじゃないか、そのつまんない仕事ですら、簡単な仕事ですら一生懸命やらない人間なんじゃないか、全くなんかブスッとしてて面白くないな、ここの会社とか、面白いやつ一つもいないっていうより、あなたも面白くないからそこへ呼ばれたんじゃないか。だから人生変えたかったら、自分が自分にぴったりの職場なんだ、ここは面白くない職場だな、しかしつまんないやつばっかしなんだなって言ったら、もしかしたら自分もつまんない人間なんじゃないかと思ってください。で、そこで修行します。だからよく、じゃあ辞めたらいいじゃないかって言うけど、いや、辞めるとどうのこうのやっていけないんですよっていう、ような人もいるんだけど、今のあなたにちょうどいいって言って、グズグズした職場で辞めることもできないあなたにちょうどいい職場なんだ。で、そこで学ぶことがあるんです。だからスッと辞めちゃう人もいます。だけどみんなが辞めた方がいいよって言っても辞めない人もいます。それはそこでまだ学ぶことがあるんです。こういうとおかしいんだけど、例えば、健康のことでも何でもそうなんだけど、もう人に任せっきり、なんつうの、いくら体からのことだからってお医者さんに任せればいいって言ったって、日常のね、健康管理って自分でしなきゃならないじゃない。だ、食べ物も何も全く変えようとしないで人に任せっきりだとすると、
具合が悪くなっちゃう人っていっぱいいるよねって。でそういう人は何学んでんですかって言うと、今世は自分のことを人に任せっきりになるとどうなるかを学んでるの。だからあの人はいくら言っても学ばない人だっていうこと。そうじゃないんです。魂は絶対学んでるんです。だから借金だらけになっちゃって、いくら周りが止めても借金だらけになっちゃう人とかっているんだけど、そういう人って経済のことを全く考えずに借金だらけになっちゃうと、どう世の中どうなっちゃうんだろうかっていうことを、学んでる人っているんです。だから人は学ばない人はいないんだって。だからこの人見てて、しかし学ばないで何もしない人だなっていうけど、何もしないとどうなるかを学んでるんです。だから魂に聞いてみると、すごい順調です。だからすごい苦しみやなんかがある人もいても、それも本当は順調なんです。今世は自分は、人間ってものすごい数生まれ変わりますからね。で今世は自分はすごい困難に挑戦してみたいんだっていう人もいます。でそういう人は、自分は体の悪い人になって生まれてくるんだ。で体の悪い人っていうのは、実は生まれながらにして体の悪い人っていうのは、何百人かに一人、何千人かに一人、必ず出るんです。そうすると不思議なもんで、そういう人っていうのは、そういう人が生まれてもちゃんと面倒を見るような優しい人を選んでくるんです。だからよくそういう子が生まれたからって言って、自分をいじめちゃったり自分を責めちゃう人がいるけれど、ちゃんとそれは前世からの約束ごとで、きちっとそういうふうにして、優しい心だから選ばれた、それからとんでもない強い魂が今世はこの困難に挑んでみたい、でその困難がものすごく辛いんですかっていう話になってくると、ほとんどの魂というのは死んだ後になってきて、もう一回地球に生まれたいって。なぜかっていうと、人間が魂を磨くことは実はものすごい楽しみなんです。で、こんなの楽しくないって言ってるのは、心の中の芯が、潜在意識、心の本当のあなたが言ってるんじゃなくて、上辺の濁った魂の周りの濁り、これを我と言うんだけど、この我が言ってるんです。で、本当はダイヤモンドみたくキラキラ輝きたいんです。だからよくキリストでもそうだし、いろんな像を見ると上から光輪っていうのが出てますよね、パーって。あれがオーラなんです。で誰でも実はすごく大きいオーラがあるんだけど、その真我という光に、人間の真の姿は光ですからね、この光に我という汚れがついてるんです。でこれが薄くなれば薄くなるほど、オーラって大きくなってくるんです。だからこのオーラを大きくしたくてしょうがないんです。だから何回生まれてもまた生まれてきたい、だから、ね、途中でその自分で決めてきた試練なのに挫折して自殺しちゃう人がいます。で自殺はなんでいけないんだよっていうと、これも別にこの話自体全然信じる必要ないですからね、この話信じる人っていうのは、1000人に1人、1万人かのうちの1人だと思ってますから、信じられないあなたは全然別に普通の人ですからいいんですよ。自殺してしまう人がいるんだけど、その神眼に話しかけると、死後霊に話しかけても、神眼に話しかけても、自分は絶対その死んじゃいけないって言うんです。その自殺しようとしてる人ですら、その魂は死んじゃいけないよって、それ世界中みんな言うんです。世界中の自殺しそうな人ですら、神眼、本当の自分は死んじゃいけない。なんでかっていうと、例えば80年生きる人が60年で死んじゃう、で60年で死んじゃうとすると、修行があと20年残ってますよね。と人は死ぬと、ほらご先祖が迎えに来てくれたり、光の玉がちゃんと迎えに来てくれて、あの世へずっと行けるんだけど、自殺した人っていうのは20年間
残りの20年間真っ暗闇にいなきゃいけないんです。で、何にも学ばない状態というのがどういうのかをそこで学ぶんです。ただそれは無の世界なんです。無の世界、何もない世界、そこに20年間いるんです。ただ自殺今年しても来年生まれ変わっちゃう人もいるんです。そうすると、なんだ1年しか暗闇になかったんですかって、そうじゃないんです。一旦死んで魂の世界に入ると、夢が10秒しか見てなくても長い長い夢見たっていう、それって長い夢をちゃんと時間的に感じてるんです。だからたかだか1年でもものすごく長く20年分を十分感じることができるんです。だから自殺しちゃいけないよっていうような話をします。だからこれはもうみんな共通で、心の中では知ってます。だからこの話を聞いて、俺はそういうの信じないとか理解できないって言っても、あなたの中にずっと奥の奥にいる人はちゃんとこの話を聞いて、そうだそうだってうなずいてます。自分で決めてきたことだから、本当はどんな試練でも自分に乗り越えられないものはないんです。で、自分が乗り越えられる程度のもののしか起きないんだよっていうことを、覚えておいてほしいです。それと、じゃあこの試練っていうのを避ける方法があるんですか、それから軽くかわせるって言っちゃおかしいけど、そういう方法があるんですかっていうと、それがありますから、これを聞いてくれた方にプレゼントとして入れときます。それは人生の試練というのを岐路って言うんです。その時に自分はあの時ダメになっちゃったっていう人と、その時にあの時こういうふうにして自分は救われたんだとか、あの時で人間魂が向上したんだとかっていうのがあります。で、それは実は人生の岐路っていうのは常にあるんです。で、どういうことですかっていうと、人間関係で魂を成長するようになってるから、会う人は会う人が実は人生の岐路なんです。だからよく、インドで修行しようが、何修行、どこで修行しようが、要はまた人間社会に戻ってきて人間と付き合うしかないんです。その時によく私がちょっと最近はこれ後で分かったんだけど、愛のある言葉、愛のある顔で接しなさいよって言うと、皆さんはい分かりましたって言ってたんだけど、実は分かってない人がほとんどだったんです。で、私の説明が悪くて、愛のある言葉っていうのがすごく分かりづらかったらしいんです。で、愛のある言葉ってどういうことですかって言ったら、例えば、自分より年上の人がいて、おばさんかなと思ってもお姉さんなんです。だから女性はみんなお姉さんなんです。で、食べ物屋さん行ってあんまり美味しくないかなと思って、お姉さん美味しかったよとか、お姉さん感じいいねとか、おばさん何してとか、おばさん最近太ったんじゃないとかって、人が気分が悪くなるようなことを言うのが愛のない言葉って。で、その人が気分が悪くなる、髪の毛の薄い人を捕まえて、なんていうの、最近髪薄くなってきたんじゃないのとかって言うけど、それって言われた人はすごく傷つくんだよって、本当のこと言って何悪いのって言うけど、それが愛がないと言ってんの。本当のことなら何でも言っていいとかね、太ってんの気にしてる人、また太ったねとかっていうこと自体が愛がないと言ってんの。本当のことでも愛がないよねって。で、そういうことを言ってると、会う人会う人に笑顔でこんにちはとか感じよくしてると、少し少しっていうふうに岐路が微差ずつ曲がるんです。だからタイタニックの物語を思い出してもらうと分かるんだけど、前に氷山があったって急に横切ろうと思っても船って急に曲がれないからね。だけど、あれがはるか前から、そのタイタニックが氷山にドーンと当たった、あれが試練みたいなもんなの、人生の。だけど、はるか前から少しずつ少しずつ曲げてたら、
あんな氷山に当たらずにも済んじゃうの。で、当たっても大したことないの。ね、で、人に優しい言葉、優しい言葉をかけてる人間っていうのは、例えば自分が大学に落っこちる試練があったとする。で、大学に落ちる試練があって、大学落ちるかわからない。だけど、もうガクンときてこうなった、あの、自分はこういう試練を受けてどうのこうのってずっと話してるけど、結局所詮自分のことだよね。あなたはもしかしたら人が怒ったって何でもないかもわかんないよね。自分だからそういう痛みを感じるんだけど、だけど、ね、なんだあいつ怒ったのかとか、ね、なんだよ頭いいふりして大したことねえじゃとかって思う性格じゃなかったですかって。それが、本当にね、大丈夫だよ怒ったって。ね、次のところでまたいい人間に会えるかわかんないし、入れてくれたところがあなたの行く道で、あなたを落っことした学校がいい学校じゃないんだよ。いい学校受けたけど落っこったっていうけど、あなたを心よく受け入れてくれたとこがいい学校だったんだよって。もしね、その人が傷つかないように、ね、相手の気持ちに愛のある言葉を喋ってるような人だったら、もし自分にそういう落ちるようなことが起きても、そんなね、多大なショックを受けてノイローゼになって自殺してとかって、いうこともないし、そこまでもいかないよ。いや俺怒っちゃったんだよ頑張ったけどさ、でも次の学校で頑張るよとかっていうことになる、ね、だから、常に分かれ道、目の前にいる人が、今あなたの目の前にいる人が人生を良くするか悪くするかの分かれ道なの。でこんな人俺に関係ないもん、だって初めて食べに行って俺客なのに、ね、おばさんでいいんだよとか、そうじゃないの。お姉さん頑張ってるねって、ね、この前自分ごとでおかしいんだけど、あるところ行って食べたらね、おばさんがやっててすごく美味しくないの本当に。でおばさん感じも悪いので、おばさん美味しかったよって、感じも良かったし美味しかったよって言って、おばさんに、俺チップあげたんです。ただ周りの人が感じも良くないし味も良くないじゃないですかって言ったんだけど、そうじゃないんだよ、あの人あの年まで誰に世話にならずにあの味覚とあの味で生きてきたんだよ、あの年だからあの味とあの能力であの店できっと子供やなんか学校行かしたりなんかしてきたんだよ、で味覚が悪いのは別にあの人の罪じゃないんだよ、でも頑張って頑張って生きてきたんだよって。だからおそらく今まで一回も褒められたこともないし、美味しかったとも言われたことないし、はいよっていくらかでもチップもらったこともないんだよって。ね、人間って頑張ってきたんだから一生のうち一回ぐらい褒められたっていいんだよって。そしたらうちのお弟子さんなんかすごく分かってくれて、本当だよねって。ね、あの人あれでもね、生きてきたんだよね、自殺もしないで。だってもっと素晴らしい能力があったって途中で死んじゃう人がいたりさ、いるじゃない。だからそう思ったらすごく拍手してあげたいね。だから一人一人にどうあっても愛のある言葉が喋れたら、その人には縁がないかかね、でも自分の中の真我と空から見てる神様はこの人間が何してるか知ってるの。だからいつもいつも自分の人に対して愛のある言葉をしゃべり、こうやって曲がっていかなきゃいけないので、まれになんだけど、霊感のある人とか、それから、インドが好きだとか、そういう修行する人の中によ、そのことを鼻にかけてえばっちゃったりする人がいたり、本当に鼻持ちならない人がいる。そういう人ってその能力が人生を悪くしてるんだよ。だから能力があるのはいけないの。だけどあなたの態度が愛がある態度ですか？ね、だからそれは霊感でもそうだし学歴でもそうなの。いい大学入ることはよ別によ悪いことじゃないの。だけど俺は偉くてお前らバカなんだっていう態度がどっかに見えたら、
相手の人に対して会うとこ会うとこ、会う人会う人に悪い方悪い方少しずつ行きながら、今にタイタニックみたく避けられなくてドーンと試練にぶつかって、ものすごい勢いで船が沈むよね、だから少しずつ少しずついい方に持っていかなきゃいけないし、それから全くあいつは何もしないとかじゃなくて、あの人はあのまましてるとどうなるかを学んでるの、ね、だから全く言うこと聞かないんだから、全く言うこと聞かない人はこのまま言うことを聞かないとどうなるかを学んでるの、だから学ばない人はいないの。だからよく全くあの人は学ばない人なんで、自分だけ学んでるように思うけど、それはあなた学びが足りないよ。魂的に学ぶってのはそういうことじゃないの。もう今世来世再来世、その人は来世になると学ばないとこうなっちゃうの。前世習ってきたから、今回はこういう仕掛けをしてこういう試練を用意してきますっていうことなのね。で、難しい話ついてだからもう一個だけ難しい話しちゃうんだけど、地球という星はかけがえがないです。で、いろんな人は星に生まれたり何回も光の玉から、人間になって出てくるんだけど、人間というもの、ここの地球が一番楽しくて面白い星なんです。なんでかっていうと、他の星には魂的に生きてるから物がないんです。だからこの地球で幸せになるためには生活も自分でちゃんとしなきゃいけないんです。だから魂ごとばっかしやってたって生活がきちっと安定してないとダメなんです。だから大金持ちになる必要はないんだよ。だけどきちっと食べてきちっと身なりできるだけの生活をまずちゃんとしなきゃいけない。それと魂ごと心の問題を幸せにならなきゃいけない。この2つをやらなきゃいけない星というのはここしかないんです。で、この地球には病もあります、死もあります。で、あ、病ってこういうことなのか、死ぬってこういうことなのか。でも死んでも大丈夫です。魂がスーッと抜けるだけで、別に魂が死ぬわけじゃないんです。でも体の死というのもよくわかります。あ、こういうものなのかね。魂がファーッと抜けて天井から見てる、まだ嘘かと思ってたけど本当だったんだ。これも死ねば分かります。だからもし今この話聞いてて全然分かんなくてもいいです。本当に死ねば分かります。人ってあと何十年かすると大概の人は死にます。あと何百年も生きる人ってのはほとんどいませんから。で、その魂が抜けて上から見てたとか、昔言ってたもん、これ本当だったんだなんていうことが実際にいくつも分かってきます。この地球が何度も何度も地球に生ましてくださいっていうことは、精神的な幸せと物質的な幸せね、ご飯をちゃんと食べられるとかね、必要以上にものすごいものを欲しがるとか、そういうこと自体はそれは我なんだよ。だからだからといってものすごく貧しくていいんだとかって、これ両極端なのはダメだよね。もう孤児院宅してたって心さえ清ければいいんだとかっていうのは、この地球上の生き方ではないの。この地球上っていうのはある程度ちゃんとしたね、雨露しのげるところに住み、人様が見て汚らしいと思わないような身なりをし、女性だとしたらね、人が見て花と思えるような生き方をし、ね、で、そういうようなことを両方心がけていける。大変だっていうのはあなたの我が言ってるの。神我はまた生まれたい。何度でも試練を作ってきても自分のことを磨きたい。ダイヤモンドの一面を削るように、研磨するように、この一面この一面って磨いて、光り輝く自分をダイヤモンドにしたい。そしたらパーッと人間の体からオーラが飛び出して、その人からその人に会いたくて仕方がないような、そういう試練を経ながら人間は神様に近づいていくんだよっていうね、今日は珍しくものすごく、難しい話です。それと
千人に一人か万人に一人しか信じられない話です。信じられない人は、たまに変わったおとぎ話を聞いたなっていうふうにしてください。この話は、おそらくわからない人は100回聞いても1000回聞いてもわかんないと思います。楽しいおとぎ話だと思って100回聞いてください。ありがとうございます。はい、追伸です。この中でですね、私が言い損ねてしまっていることがあるんですけど、霊感があるのがいけないって、あるのがいけないんじゃないんだよって、いろんな才能があるのはいいんです。ただその才能を人の役に立てるならいいけど、その才能でできない人をバカにするようなことはいけないんだよ。だから、いい学校入るのもいい、いい才能を持ってる、いい絵が上手いのもいい、だけどできる人はできない人のために頑張るっていうことで、できる人はできない人をバカにしちゃ運勢が悪くなるよ。要するに人生の分かれ道、いい方に行くと悪い方に行くっていう分かれ道ね、キロって分かれ道っていう意味、だからいい方に行くか悪い方に行くかっていう人生の常に分かれ道なんだよっていう、そのことを言ってます。だからそのことを、訂正がありました。それともう一個だけ訂正があります。この話非常に難しいのは、証言して言わなきゃいけないんで、まずいところのおばさんがいてって、そのおばさんっていうのを証言しなくちゃいけないんですけど、私が言ってる時は本当はちゃんとお姉さんって言ってるんだけど、実際にこう言葉で喋ると使い分けなきゃいけないんで、使い分け損ねて、あそこで、はい、こういうおばさんチップだよって言ってるけど、私が言った時はちゃんとお姉さんって言ってます。なかなか、うまく喋れないでごめんなさい。でも一生懸命やりました。ありがとうございます。